自分が知らないうちにあんなことになっちゃった。すごく、すごくショックだ。キスするなら、ちゃんとしたいとか思ってたりしたから、私、平野くんを叩いたりなんかしたら嫌われちゃうのに、やっとこの学園に入って初めて好きって思えるようになったのに、どうしたらいいのか分かんないよ。勝手に記憶喪失になっちゃうし、自分の知らないうちにキスなんかしちゃうし、もっとちゃんとしたかったのに、初めてだったのに。こんな私、好きになってくれないよね。怒ってるよね。許してくれなくてもいい。私、平野くんにひどいことしたんだもん。私のこと心配してくれたのに、私、でも少しは怒ってるでしょ。だけでよかった。謝んなきゃいけないの。ぬいぐるみのこととか、その前のループのことも。バカ、バカ、平野くんのバカ。ほっぺた痛かった。ごめんね。
遅い。何してたの？ん？香水の匂い。カルルルルルル。なんかしたでしょう。スケベ。記憶がぽっかり抜けてるの。昔からそう。しょっちゅう行方不明、しょっちゅう記憶喪失。メガネもどこへ行ったのかわからない。お母さんは信じてくれなかったけど、自分でも何してるのかわからないの。キスの時だって。暗いところとか狭いところがダメなの。多分頭が痛くなって気がついたら記憶が飛んでるの。ごめんね。うん。明日先に起きたら起こしてね。おやすみ。平野くん、これ食べる？ん？これは？ん？ゆいと、これ食べる？先輩と仲いいの？昨日何があったの？嘘。私に何か隠してるでしょ。ゆいと不潔。削除させてやる。お兄ちゃん。あれ、お姉ちゃん何してんの？カルルル、カルルル。お姉ちゃんと何かあった？
長させてやろう。お姉ちゃん、そんなことするとお兄ちゃんに嫌われるよ。くずー、やったー、撃退。何かしたの？平野くん、後でちょっと手伝って。うん、なるほど、仕方ないな。お姉ちゃんも、お姉ちゃんの気持ちも少しはわかるけど。モテますね、お兄ちゃん。こんなものかな。うん。ちょっと見とれちゃった。これからどうしよっか。うん、入ってみる。平気だよ、入ろう。平野くん、お待たせ。あまり見ないで、足太いから。泳がないの？平野くん、私今すっごく幸せ。平野くんに抱きしめられてると安心するんだ。お願い。もう少しこのまま。
平野くん、ドキドキしてる。私もいっぱいドキドキしてるよ。夢みたい。本当？夢なら覚めないでほしい。源氏先輩と何をしたの？嘘おっしゃい。